過保護すぎるバンちゃんと反抗期なフィリックス。バンちゃんの愛に動じないフィリックスが面白尊い。スキズのパパ、バンちゃんと天使なフィリックスはステイの間で特に人気のケミ。バンちゃんとフィリックスの友情と絆は、ステージ上だけでなく日常生活でも強く感じられるのですが、特にバンちゃんがフィリックスに対する愛情が深い。今回はバンちゃんとフィリックスの特別な関係について詳しく見ていきます。バンちゃん×フィリックスのケミ名はホジュズ。ケミ名の由来は、実はバンちゃんとフィリックスがオーストラリア出身という共通点にちなんでいます。韓国語でオーストラリアは、ホジュと呼ばれ、その名を取ってファンが名付けたのが始まり、この2人の化学反応はまさに抜群。異なる魅力を放つ2人ですが、お互いをリスペクトし合い、助け合う姿がステイの心に火をつけています。ステージ上だけでなくオフの時も息ぴったりな2人ですが、なんと苦手なものまで同じなんだとか。そんなホジュズの面白尊いエピソードをご紹介する前に、2人についてざっとおさらい。まずはバンちゃん。皆様おなじみストレイキッズのカリスマリーダーでありスキズのパパ。グループの最年長のバンちゃんは、休日の過ごし方までパパ。お休みの日にも作曲をしたり宿舎のカーテンを直したり、さらにキッズたちそれぞれの起こし方のコツがあるようで、バンちゃんによるキッズたちへのモーニングコールは、こちらでご紹介しております。バンちゃんのリーダーとしての役割はグループをまとめ上げるだけでなく、メンバー一人一人の能力を最大限に引き出すことにあります。バンちゃんのおかげか YouTube コンテンツを見ていても、スキズはお互いに褒め合うことが多いんです。頼もしいみんなのヒョン。そんな頼もしいバンちゃんですが、ブラックピンクのリサや G アイドルのミンニなどお姉様たちの前、中でも特に TWICE のサナの前ではデレデレしちゃってギュフギュフしちゃうのです。お次はストレイキッズのフィリックス。そう、天使、太陽のような笑顔は世界中のステイを明るく照らしています。オーストラリア出身で、そのチャーミングなオーラと独特の低音ボイスでファンのハートをがっちり掴んで離しません。ファンからはキリちゃんやヨンボディと親しまれ、いつも心温まるメッセージやサポートを惜しまない。惜しまないどころか、ステイとの1日デートプランを妄想しちゃうピリ。推しとのデートを妄想するファンはいても、ファンとのデートを妄想してくれるアイドルがかつていたのでしょうか。神です。フィリックスの深い声とリズミカルなフローはストレイキッズの楽曲に欠かせない要素の一つ。可愛らしくも美しいフィリックスのお顔からは想像できない低音ボイスを一度聞くと誰もが虜になります。しかし、その低音ボイスで赤ちゃんを泣かしてしまったこともあるんですけどね。スキズは最近宿舎をお引っ越して、フィリックスは現在スンミンと2人でや、スンミンとフィリックスはゲーム好き同士で知られています。2024年2月7日に公開されたボーグコリアの動画でフィリックスのバッグの中身を紹介してくれた動画では、そのおしゃれすぎるちっこいバッグにはとても入りそうにない任天堂スイッチを自慢げに取り出してゲームへの情熱を語ってくれました。しかし、フィリックスはゲームがめっちゃ下手。ゲームが大好きなのに下手すぎるから、いつもキッズにいじられ倒すのです。新しい宿舎ではスンミン。フィリタンのゲームの相手はどうかお手柔らかに。それではバンちゃんとフィリックスの世界を覗いてみましょう。スキズには離婚危機、スンミン×リノのようなアンバランスで異色なケミもいますが、ホジュズはまるで本当の兄弟のような深い絆で結ばれています。バンちゃんはリーダーとしてメンバー全員を気にかけていますが、特にフィリックスには特別な愛情を注いでいるとか。デビュー前のサバイバル番組でフィリックスが一度脱落した時、バンちゃんが僕がそばにいてあげなきゃいけないのにと号泣したエピソードは有名ですよね。このエピソードは涙なしでは見れません。バンちゃんのフィリックスへの愛情は日常のさりげない瞬間にも現れています。例えばフィリックスが体調を崩した時、バンちゃんはフィリックスのために特別なスープを作ってあげたり、常にフィリックスの体調を気にかけている姿が見られます。フィリックスが疲れている時には、バンちゃんがそっと肩を揉んであげることもあるんです。12月24日、2022 SBS 歌謡大祭典に出演した時には、最低気温はマイナス14度の超極寒の中行われた同イベントで、震えるフィリックスの体をぎゅっと抱きしめ温めてあげるバンちゃんの姿が、このシーンに SNS では、ちゃんは本当に優しい人だ。なんでコートを着ていないの？ちゃんがそばにいてくれてよかった。とステイの心まで温まりました。またバンちゃんはフィリックスのメンタル面も大切にし、フィリックスが落ち込んでいる時には、バンちゃんが優しく話を聞いてあげたり、励ましの言葉をかけてあげます。フィリックスが自信を失いかけた時には、君は素晴らしいんだよ、と何度も言ってあげるリーダー。歌に対してあまり自信がなかったフィリックスに、お前だけの才能があるよ、
いい声を持っている。今スキズの曲がスキズの曲でいられる大きな理由は8人の声の中にお前の声があるからだと思う。とピリに向かって歌声の良さを熱弁。歌声を褒められた瞬間、フィリックスの顔がパッと明るくなって、まるで太陽のような笑顔を見せたんです。その瞬間、ファンは尊い、と心の中で叫びたくなります。さらにワンちゃんはフィリックスの成長を見守りながらも、自立できるようにサポートし、フィリックスが新しい挑戦をするときには、ワンちゃんが背中を押してあげることが多く、その姿勢がフィリックスの自信を育んでいるのです。この過保護っぷりがファンからは愛おしく心を掴んで離しません。一方でフィリックスは時々反抗期のような態度を見せることもあります。ワンちゃんがフィリックスに今日は早く寝なさいと言うと、僕はもう大人だよ、と反抗的に返す一場面はステイの間では有名なシーン。ワンちゃんはそんなフィリックスの態度に対しても優しく微笑み、でも君の健康が心配なんだよと言って結局フィリックスも素直に従う姿が愛おしい。またフィリックスが新しいダンスの振り付けを練習している時、ワンちゃんがもっとこうした方がいいよ、とアドバイスすると、フィリックスが自分でやりたいようにやるから、と少し反抗的に返すことも、でもその後フィリックスがワンちゃんのアドバイスを取り入れて、さらに素晴らしいパフォーマンスを見せる姿にステイは弱いのです。反抗しつつもけなげなピリちゃん。さらに野菜を食べないフィリックスに、ママのように小言を言うワンちゃん。ワンちゃんがフィリックスの食事に気を使って、野菜もちゃんと食べなさいと言った時、フィリックスが僕は肉が好きなんだ、と反抗。でもワンちゃんが健康のためだよと優しく説得すると、素直に野菜を食べるフィリックス。ワンちゃんの過保護っぷりとフィリックスの反抗期のような態度が、ステイのハートにぶ刺さっています。ワンちゃんとフィリックスのケミは、日常の何気ない瞬間にも溢れています。メンバーラブなワンちゃんは基本キッズとゼロ距離なのですが、もう日常すぎて慣れてしまったのか、フィリックスはすがすがしいほどの塩対応。フィリックスに顔を寄せてニッコニコなワンちゃんに対して、まるで視界に入ってませんと言わんばかりにまっすぐカメラを見るフィリックスは、ステイの風物詩になっています。他にもワンちゃんがフィリックスの肩に手を置いて励ますシーンや、フィリックスがワンちゃんに甘える姿など、日常の中で見られる2人のケミは、ファンにとって最高の癒し。ホジュズのどんな瞬間を見逃さないように、これからも目を光らせていきましょう。コメントや高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。